絶対守ってほしいお願い事があります。手や体は絶対に柵から離して待っていてください。ペンギンたち手つつかれてしまうと大怪我してしまいます。絶対に手や体を柵から離して待っていてください。できたのでペンギンたちのフィーリングタイムを始めていきたいと思います。扉を開けるとペンギンたち勢いよく降りて出てきてくれました。さあスロープ上手に降りて、この5段の階段もペンギンたち上手にぴょんぴょんと降りることができるんです。さあこのペンギンたちなんですが、今年の7月に上野動物園からお借りしているペンギンたちなんです。現在名古屋港水族館では25羽飼育しています。この一昨年借りたお借りしている時には21羽だったんですけど、もう4羽も増えました。このペンギンたちから実際野生に住んでいるところは南アフリカの南端の沿岸部ケープタウンというところなんです。このケープタウンに住んでいるペンギンたちが温かいところに生活をしているため、このペンギンたち温かいところで生活をしていくために体にはいくつか特徴があります。この体が小さいこともその一つなんですが、体も小さいのわりに翼が大きいですよね。この翼をバタバタと羽ばたせることによって体の熱を外に出していくんです。また目の上のあたりよく見てみるとピンク色になっている部分があります。ここ毛が見えておらず皮膚がむき出しの状態です。ここからの体に溜まった熱を吐き出しているんです。暖かいところで生活をしていくためにペンギンたちはいくつかこのように体に特徴があるんですね。登るのはすごい得意だったり、降りるのみんなでも結構苦手そうな感じ。結構みんな滑ってこう転んじゃったりしてるとかは、頭の方から飲み込んでいるんです。おいで、シュヤン、おはよう。降りれない、
分けているのかというと、ペンギンたちの翼についているバンドです。ペンギンたちの翼には一羽一羽色のついたビーズのようなものがついています。この色の並び一羽一羽違うんです。なのでこの色の並びを見て飼育員は1番から25番と何番で選んでいます。皆さんもぜひこの25番の中からお気に入りの1羽ぜひ見つけてみてください。それでは私の解説は以上となりますが、フィーディングタイムまだまだ続いていきますので、最後までごゆっくりお楽しみください。